サスティナブルローズライフ無農薬のバラ庭づくり。我が家の地域は今日の、午後から大雨の予報です。急遽雨対策を行っていきます。まだ咲いている、ノバーリス、こちらも切っていきます。苗間の根元はとてもうっそうとしてしまっているので、こちらのリナリアも下の方から切って、すっきりさせます。大きく広がってしまって、道を塞いでいるこちらのロサダマスケナを、小さくまとめていきます。こちらも倒れてきてしまうことが予測されるので、ひとまとめにして固定をします。
作業が終了しました。このように、狭い道がすっきりと見渡せるようになりました。この動画では持続可能なバラを中心とした狭小庭でのガーデニングを紹介しています。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。